午前7時高円寺に降り立ち家路を急ぐ。日付は1月21日俺はまた一つ年を取った。昨晩降り積もった雪に朝日が反射してとても眩しい光景が広がっている。雪を踏む感触がとても懐かしく、昔を思い出しながら東通りを歩き進む。年を取った俺の目の前に広がっていく光景は徐々に現実という壁で埋め尽くされている。昔は現実を感じている暇なんてなかったんだ。ただ無心に前に進んでいるだけだった。いつの間にか俺はただ現実に怯えて日々を過ごすようになっていったんだ。もう地元を離れて6年の月日が流れている。あの頃の感覚を取り戻すことなんてもうできないのかもしれない。でも俺はある決心をした。きっとこれから何度も同じことを繰り返し続けることになるんだろう。それでも俺はただあがき続けることしかできないんだ。家に着き冷え切ったベッドに潜り込み俺は眠りについた。もう何度目かになる決意を胸に秘めて。
深夜0時、少し酔った俺は江南通りを歩き、一軒のキャバレーと向かった。俺はジャガタラとダリについて語り出した女と意気投合し、気分よく酒を飲み、その店を出ようとした。その時だ。金のなかった俺は白シャツの延長を断った。しかし会計時、時間4000円のこの店で5分過ぎてるという風だ。俺は理路整然と会計を始めた男の口の中に灰皿をぶち込んでやった。舐めるなと。外に出ると見慣れた景色の中、くだらない人生を共有するかのように、路上では相変わらずボブ・ディランが響いている。Yeah.
午後2時バイトを終え家路を急ぐ。線路をくぐった先にその店はある。歩道を当たり前のように占拠する商品、道路を塞ぐ軽トラの列、繰り返されるご利用ご利用の声、閉鎖的で周りと交わろうとしない従業員、自分の主張だけを無理にでも通そうとするアホな社長、ちょっと待てと、お前らの都合だけが全部通ると思うなよ、自分の考えを通すには責任と順序ってもんがある、それを全部無視してくるお前らを認めない、商売の前に人間の基本を忘れたお前らに野菜を売る資格はない。再生
午前3時バイトを終え、センスのないグラフィティが描かれたシャッターを過去のページに収めながら夜の顔を見せるパル商店街を練り歩く。たまに人が通れば業務的に声をかけるピンサロの客引き、酔っ払った学生、寒さをしのぐために段ボールを何重にも体にかぶせるホームレス、パチンコ屋のシャッターの前で嘔吐し続けるサラリーマン、それ相応の人間がこの時間この通りにはいる。俺もそのうちの一人だ。どこまでも続きそうなその道は静けさの中で俺に問いかける。お前はこんなことをして一体何を求めているんだ。慢性的な速度で流れるこの街の秒針を感じながら俺は細い路地を右に曲がった。唯一明かりのついた小さな居酒屋を通り過ぎたところで女が一人座っていた。占いと書かれた看板を目にして立ち止まった俺にうつむいていた女が顔を上げた。今宵は三日月です。どちらへお迎えですか。60代過ぎに見えるそのおばさんはどこか見覚えのある顔だったが思い出せなかった。今から女と別れに行くところだ。そう答える俺に占い師のおばさんはしゃがれた声で、我は知る、あの彼方三日月の向こうのどこかに我を待つ人あり、すぐに出会うべき誰かが。三日月の言葉です。気をつけていってください。おばさんはそう言った。占い師のおばさんの頬についた傷跡を眺めながらその言葉を空に浮かぶ一つの雲に描写させ、この町が俺に与えてくれた唯一の目的を胸の内で確認する。もう後戻りはできない。達成するほかないんだ。意図としている目的がそこにはないということ、理解ができない無能な人間の多さに気づくということ、過程の先にある限度が見えているということ、そして廃れていくこの街並みに染まりながらそれを否定する自分がいるということ。この先一体何が待っているというんだ。心が揺れる代わりに携帯電話が揺れた。あの女だ。私は三日月が消える頃この町を去ります。明日の予定は何ですか。そう聞く占い師のおばさんの後ろで風にあおられ音を立てる精神科病院の看板が目に入った。俺はポケットの中で揺れ続ける携帯電話の揺れを感じながら答えた。
バイトを休んで男の首を絞め殺しに行くんだ。俺は携帯電話を無視した。Bye.
して社会を切るんだ。裏切りや詐欺の言葉を浴びながら尻尾けな存在だってことを知る。まあこんなもんでしょう。もう出ないっすわ。長らく。すげえよかったよ。うん。いい。一テイクが良かったやっぱ。一テイクが良かった。ああ。うん。そうですね。とまあ一テイク目はでも結構。すげえ歪んでんのね。あ、ほんと？で、まあそれはそれでいいんだけど、うん、午前7時午前3時高円寺に降り立ち家路を急ぐ。深夜0時バイト午後2時少し日付は1月21日バイトを終え、センスのないクラブの一つ一軒のキャバレーと向かった。線路を組むと昨晩降り積もった雪にその店はジャガタラとダリについての形で当たり前のように占拠する商品。気分よく酒を飲み
雪を踏む感触がこの店をとても懐かしく、たまに人が通ればその時昔を思い出しながら繰り返されるかけるか聞かれなかった俺は白シャツの延長を断った。酔っ払ったが年を取った俺の目の前に広がっている光景は寒さを失うため人間の壁で埋め尽くされている自分の主張だけを無理にでも逃走体にかぶせるホームレス。俺は本質を感じている暇なんてなかったんだ。パチンコ屋のシャフトの前でただ無心に前座を見せるお前らの都合だけが全部通ると思うなよ。めるいつの間にか俺はただ現実に怯えて外に出る日々を過ごすようになった。見慣れた景色の中この通りにはいる。くだらない人生を共有する地元を離れて6年の月日が流れている。俺もそのうちの一人だ。商売の前にあの頃の感覚を取り戻すことなんてもうできないのかもしれない。どこまでも続きそうなその道は静けさの中で俺はある決心をした。俺に問いかける。きっとこれから何度も同じことを繰り返し続けることになるんだろう。こんなことをして一体何を求めているんだ。